自分の人生にちょっと真ん中に関わってくるような子育てだからね、うん、こと以外はいつ全部飛んでプーでもあんまり心のこの幅があんま変わらないっていうか、なるほどね、なっちゃったみたいな。Ladies and gentlemen, welcome to North Village!そのやりたいことをやっててそれを、うん、で実際金を生む時ってもう誰かにの目に留まってとかでそういうふうにピックアップされるパターンと、うん、自分で仕掛けるパターンもあるじゃないですか、うんうんうん、で自分で仕掛ける時とかって、うんうん、なんかこうタイミングとか仕掛け方とか意識してることとかあります、うん、もうノリノリでぶっちぎる感だよね、うん、出版社とかなんて俺も別に自分の原稿を誰かがすごいじゃんって言ってくれたわけでは1ミクロもなく原稿何も書く前から出版社作ってるわけだから飲み会でのうわってきたやっちゃう感じだみたいなの感じのままある種こうできるかできないかとかいう問いもないし誰かの意見を聞こうとも思ってないし、だ具体的な印刷会社はどこがいいですかとかそういうことは聞く気するけど、そのできるできないとか変な根っこのわけわかんない話は一切多分耳はもう閉ざされていてなるほど、ね、ただぶっちぎるみたいなそれでうわーっていう感じのままなんて言うんだろう、酔っ払ったままぶっちぎるみたいな今描いてるところまでね、うん、はなんかいい意味で冷めないで突っ走ってる感じはするな、うんうん、だからたまにやり始めようとした時にできるとかできないとか考えないんですかとかなんか聞かれるんだけど、うんうんうん、あんまり俺その精神的なゾーンにいた覚えが過去にあんまないんだよな、うん、何を言ってるのかだからちょっとわからないんだよね、うん、でもそれって例えばそこにかかる金銭的なリスクみたいなのでかかったとして、うん、まあ、出版なんてそれこそでかいじゃないですか、うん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 、借金まみれになったじゃないですか、うん、時、うん、もう外から見たらこの会社潰れてるねって言われた潰れてないって言ってるのはあなただけだっつってただ赤字分を借り続けたっていうだけだからね、うん、でも先にその想定される金額、まあ、最低いくらかかるよっていうのが見えちゃった時にそれが運千万とか億単位だった時って、うんうんうん、じゃあどうしようとかっていう思考になったりはしないんですか、うん、スタートするのにこけた後どうなるかってことは俺はあんまり考えないけど、スタートするのにいくらかいるっていうのは絶対あるじゃない、うん、例えば俺、まあ、23で出版社だった時はまああの時は600万だっけなぐらいはかかるかなみたいな、うん、予想だけど絶対もっとかかりますよねそうそういや分かんなかったんだよ、どこにも書いてなかったから、うん、だから店と同じでいいやっていう超安易な考え何の根拠もない何の根拠もない600万って言って、うん、それはでもまあ一応目先のことできんじゃん、600万ぐらいあれば、うん、本作ってちょっと営業回って交通費がとかさ、うん、それぐらいはまあで突っ走るぞみたいな、うん、で本出てバーンって売れるとこまで行っちゃうぜとかいうとこまではもう、まあ、集めるのは一生懸命集めるよね、150万ずつ4人でわーって集めて、できたできたできたよしやるぞーみたいな、で売れなかった頃ぐらいからあれあれ祝ベストセラーって書いといたのになみたいな、売れないね思ったよりねみたいなでもそういうのって、うん、まあまあそれこそその出版社に関して言えば、うん、僕はほらやるときにその前に毎日が僕読んでるから、うん、何も考えずにすると、うんうん、やっぱ出版業界それやっぱ大変で、うん、M さんとかでも何千万って借金を負ったタイミングあったみたいな、うんうんうん、で俺はもうそれを読んでるから、うん、M さんはもうイケイケドントンで考えずにやったからそういう大変なのあったけど、俺は毎日が僕もう読んでるから、うんうん、俺は同じ鉄は踏まないと思ってやってたら同じように1年後ぐらいに3000万4000万借金出てましたこれみんな通るんだ思ったより振り込まれねえなみたいな間抜かれすぎじゃねえみたいなまあ、ね、出版業界のシステムもあります、うん、何ヶ月後入金みたいな、だそういうとこまで細かく書いててくれればよかった誰もやらねえかなと思ってでも例えばじゃ出版をずっと続けてきたいってなって、うんまあ、特にアイムさんなんてこう、うんいわゆるマーケットに合ったものを作るっていうよりも作りたいものを作るっていうスタイルでやってるじゃないですか、うん、でもちろんそれがそうじゃないとやる意味が続ける意味がないっていうのはもちろん分かるんですけど、うんうん、とはいえ継続するためには何冊に1冊かはヒットを入れていかないとその遊びが続けれなくなっちゃうっていう考え方もあるじゃないですか、うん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 、そういう時になんかこうどうこう帳尻を合わせてるんですか。今んとこだから
まあ俺が何にも考えないで適当じゃないけど本気出してマーケットがどこって見て適当に思ったようにバーンと本出して勝手にバンバン金が振り込まれる時代が最近はそろそろなくなってきたから、でもその時に旅ガイドかなとか言って出してまたバンってヒット出てシリーズでまあ何年かは大丈夫でしょみたいな、そっか、それをシリーズ化するっていうのがその調整というか、なんか調整合わせメッセージみたいなのと別に、まあ、企画っていうのなんかアイデアみたいなものがポンってくればそれがバババババってしばらく、で今でも旅ガイドみたいなのもそろそろあんまし売れなくなってきたから今またそういう時期かなと思ってる、まあ、自分の本なのか分かんないし、こうワールドピースの本いっぱい出したいなっていうシリーズがあるから、それがなんかそういう風にまたわーって売れるようになったらいいなとか、なんか今もうそろそろ何かが生まれてくるんだろうなみたいな気はするけど、でもまあ維持がオフィスも持ってないし3人いるだけだし、なんかその変な経費みたいのがほとんどかかってないから、ただ経理チームにあゆみさん金やばいっすよとか言われたらそうだなとか言って、じゃあちょっとトークライブとかいっぱいやるかとかさ、ハワイ島ツアーとかもやるかとかさ、面白いことでちょっとなんか日銭なこと日銭でも面白くないことは俺は正直やんない、もう決めちゃってる、そしたらわけわかんないから何やってるかよくわかんなくなってくるから、別になんかフィリピンの森の中とか住んだ方がいいんじゃねってそういう話になってきちゃうじゃん、なんか別にさ自給自足すればいいんじゃねどっかでみたいな、面白いからやってるわけだから、でなんか面白いなと思うことだからちょっと日銭になるようなことをちょっとやったりする時もあるし、で多分なんかそんなことやってるうちにまた作りたいタイプのことで、ボーンとこう世の中とこう波長がピンと合うような売れるようなものが出てくんじゃないかなみたいな、ずっとそうだったなみたいな、ずっとだから来なかったら考えるかもね、自分の書くっていうのはやめないと思うけど、出版社みたいのを維持しようってかっていうノルマは別にないから、寝かしといて自分でなんか一冊出したくなったら勝手にたまに爆裂させて出させてとかっていう風にしてもいいやみたいな、ゆるく考えてるかな。あゆみさん、なんかあるタイミングから事務所をあえてなくして、それぞれ自宅含め自由なとこで仕事していいよみたいなスタイルに切り替えたじゃないですか、で最低限必要な人数だけ残して、で、まあゆみさん旅行っちゃうみたいな感じになったじゃないですか、その時でなんかいろいろ考えるものとかがあったんですか、なんかやっぱ家族で世界一周して期限が決まってなかったからじゃない、もう明らかに3年で帰ってくるとか2年で帰ってくるなら維持しててもプランが立つけど、もしかしたらずっとかもなみたいなキャンピングカーとかも、まあ、モーターホームたちは言うけど、めっちゃ快適だったから、このまま10年ぐらいさまようかみたいな感じもあったからだからあこれはちょっとなんかもう変な軍団を広げていくのとかマジやめようみたいな、俺がこう的確な指示を日々出さなくちゃ回んないようなチーム構成もやめようっていうか、もう全部終了みたいな、なんなら全部やめるかぐらいのでも、まあ、やめなくていいですみたいな感じだったから、チェックとかいらない、なんか相当限られた重要な意思決定だけ俺に回してくれみたいな、あと原稿とかは書くよみたいな、なんかなんかそういう社長業みたいな感じよりアーティストな方に思いっきり振ったみたいな感じだよね、急にバンって変えましたよね、でも未だにそれはなんかあって、まあ細かく言えば会社いっぱいあるけど、まあ、その出版の方の会社とお店の方の会社と NPO っていうのがあるけど、なんかこのそれも全部数人ずつっていうか、まあその直接的にはいるか、お店の方は従業員がいろいろいるけど、グッと絡んでるのはもうほんと少数で、だからこれからもなんかその一個ずつをこうやっていこうみたいな感じよりは、これは増えてもいいけど、なんかもう基本なんか固定の人は増やさないみたいな、そうなんかその辺はなんかスタイルが見えてきたかな、まあ経理がいて、まあ、デザインできる人がいて編集できる人いたらそれで十分だったりしますもんね、そうなんかいろんなことできますよね、で事務的なことはその編集の方の人にやってもらえば、なんか何もないじゃん、そうですね、なるほどね、ああじゃあ実は会社なんて3人ぐらいでいいんかもしれないですね、でも俺子供がの好き放題やらしてやりてって欲求は、例えばその息子がバスケで私立に行くっていうことで初めてリアル感じて、金かかんのよめっちゃ、リアル金かかるっつうか住むとことか、あとなんか遠征費とか、なんかすごい名門行ってましたもんね、いやもうなんか一応バスケ高校日本一みたいなとこだから、みたいな感じだ、そうもうあれに勝っちゃうみたいなとこ、あの八村塁君が出身のね仙台なんだけど、でなんか頑張ってるからやっぱそうなんか金がか
かんないようにとかっていうことは考えさせたくないっていうか、うんうんうん、みたいな時に意外にかかるっつかさ俺は確かにちょっとコンビニ夜勤では払えない金額だなみたいないくら俺がマジで毎日夜勤してもみたいな感じだからちょっとそういう意味では稼がないとなと思ったりしたけど、そういう具体的なこれにはいるなっていう自分の人生にちょっと真ん中に関わってくるような子育てだからね、うん、こと以外はいつ全部飛んでプーでもあんまり心のこの幅があんま変わらないなるほどねなっちゃったみたいな奥さんもそこは OK してるって感じなんですか、今日、まあ、んか心から嫌だって言ってるけど心からそうなるの嫌だって言ってるけど、なんか根っこでわかる、なんかまあなったらなったら楽しむなこいつっていう感じが、ああ絶対嫌だって言ってるけどね、もちろんね、本当に嫌なのかもしれない4畳半とか明日からなってとか言って、いや2畳とかかなとか言って2人で確かに路上はないなって、さすがにさやか路上寝かすのはきついからテントぐらい張るかなみたいな結構グランピングとか言ってそういう冗談はあんま通じない。でもなんだかんだもう結婚して何年ぐらいですか、もうだからなんで22年、そういう事態にならずに、むしろまあ、言ってしまえばすごい裕福な部屋に住んだりとか、そういう考えをしてる人がそういうふうにそのままなんだかんだいけてるって、なんか面白い話ですよね、うん、うん、瞬間的には結構落ちてるけどねなんかすぐ立ち上がってるThanks so much for coming. Please go home safely. Don't forget to always welcome on the wild side.